サードシーズン。一人目の投票は島田さん。僕が投票したのは辰巳さんです。ありがとうございます。めっちゃくちゃ悩んだんですけども、山城さんは何の非の打ちどころないんですけども、今回やっぱり日本語を聞いた時に流れてしまったんですよね。何を歌ってるのかなっていうのが伝わってこなかったね、うん、で辰巳さんに関してはですね、すごいあの未知数な部分があって、はい、正直言うとビートに全然ハマってなかったりする場所が多々あってですね、はい、んとか思ったんですけども、なんかやっぱりいい声を持ってらっしゃるんですよね。ありがとうございます。さあ続いて服部さん、私が投票したのは辰巳まゆかさんです。前回とは違って非常にこう吹っ切れてる感じの歌い方とか、非常にこう攻撃的な感じのシャウトの歌っていうのも、あなたの今日の歌を表現するには非常にいい感じだった。2対0と追い込まれた山城、このまま敗退が決まってしまうのか。小野さんに伺います。私が投票したのは山城さんです。ありがとうございます。山城さんの歌にはバンドとの一体感もグルーヴも一番感じました。そして山城さんです。ありがとうございます。これで山城が辰巳に肩を並べた。勝敗を委ねられたのは大沢さん、はい、どちらに投票されましたか。はい、私が投票したのは、山城さんです。ありがとうございます。ということで山城さんの通過が決定いたしました。おめでとうございます。民謡をあの辰巳さんの方は、ね、やられているということで、そういう、まあ、期待感もあったんですけど、そこを今回の、楽曲とかがあらちょっと伺い知ることができなくて非常に残念だったんですけども、山城さんに関してはテクニックに裏付けされた安定感というか、そちらの勝利になったのかなという気もします、はい、山城さん今の気持ちいかがですか。もう本当に本当に嬉しいです。すごい怖くてギリギリでしたけど勝てて本当に良かったです。辰巳さん、はい、上手だったので山城さんがとても怖くて怖かったんですけど、精一杯頑張ろうと思って歌いました。勝っても負けても泣きたくなかったんですけど、いい経験をさせていただいたなと思います。